い、どうも、ベアンです。凱旋巻き場ミルクの里のイベント最終日の方に来ております。今日のお昼ぐらいにね、来まして、チョコレートパフェとか牛乳を楽しみながら、一応プラレールのレイアウトを見たんですけども、ここの中央のカウンターにですね、平日にもかかわらず、お客さんが絶えることなくおられてですね、小さいお子さんがすごく喜んでいるのを、常に見させていただきました。本当に、子供に喜んでもらえるものを作れたっていう風なのを実感できてですね、見ながら本当にほっこりというか、にっこり、ちょっと、傍から見たらいいかな。気持ち悪いかもしれないですけども、中にほっこりさせていただいておりました。で、このね、6月28日が最終日となっておりまして、一番直近のね、週末に合わせまして、新しい車両を投入しております。で、冒頭のね、動画にちょっと映ってたと思うんですけども、こちらですね、これ、吉さん0051の5号機になりまして、なんと白バラフルーツのコンテナも今回、この週末に合わせまして、作りました。で、もう一つがですね、これですね。1300051の6号機になります。こちらはこれはね、初めての茶色の毛ですねにやってみました。でこんな感じで今ここにはですね、あそこにね、これが多分プラレールタイムの純さんのやつかな、の2号機か1号機です。はい。でもう1個はですね、入り口の方にレイアウトで走ってまして、今回この凱旋巻き場ミルクの里には1、2号機と5、6号機という4等体制でね、ちょっと盛り上げました。で本当ね、牛さんデーデー51に関しましては、ここに来られたお客さんから、どこで売ってるんだとか欲しいという風な形で問い合わせをいただいてたみたいなんですけども、残念ながらね、これは非売品というか米屋のねオリジナルなので、ちょっと売ることができません。ただですね、今後ですね、ツイッターとかね、インスタとかで、おじさんデデ51の7号機、8号機ぐらいを作った時に、プレゼント企画という風な形でやれればなと思っておりますけども、ただ白バラコンテナに関しましてはちょっとプレゼントできませんので、おじさんデデ51だけになるかなと思っております。で、このイベントもですね、6月の前半から、6月28日までと約1ヶ月間の開催でしたけども、本当ね、たくさんのお客さんでにぎわっていただきました。で、ね、直近の週末の日曜日かな、本当ずっとここのね席の待ちができるぐらいだったそうです。でもそんなね、このコロナ禍でね、お客さんが減っているというような状態のお店がある中で、そういった、この凱旋巻き場ミルクの里のレストランの、集客というか、そういった部分に手伝わさせていただいたことを本当嬉しく思いますね。でこのイベントが終わりましたら、ここで走ってた車両約1ヶ月間ずっと走り続けてましたので、おそらくモーターのダレとかね、車輪の部分にホコリなどがすごく被ってると思うんですよね。でこの今ぐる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 降りているところに銀河さんがいるんですけども、あと水風さんもいましたけども、この辺多分かなりモーターダレが来てると思うので、ここはね、本当モーター交換してメンテナンスをちゃんとして、次のイベントまでに走れるようにちゃんとしておこうかなと思います。あとですね、牛さん DB51 の2号機に関しましては、プラレールタイムの純さんのですので、あれもちょっとね、モーター交換とかもしたりとか、ちょっと色のハゲがあったりとかしたら、それをちゃんと塗り直して、純さんの方にちょっとお返ししていこうかなと思います。はい。こんな感じでね、1ヶ月にわたるイベントも今日で最終日というふうになりましたけども、本当寂しい限りですよね。で、ここはですね、本当このプラレール以外にもソフトクリームとかですね、こういったチョコレートパフェとか、あとステーキとかもね、本当に美味しいので、ぜひぜひね、遊びに来ていただけたらなと思います。天気がいい時はですね、大山が綺麗に見えたりとか、外のね、下の方の景色ですかね、米子市内とか、そういった景色もすごくいいので、遊びに来ていただけたらなと思います。はい。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。でもしね、いいレイアウトだなとか、頑張ったねとかと思われた方がおられましたら、いいねボタンの方を押していただくと、今後のね、部屋のモチベーションにつながりますので、よろしくお願いいたします。で、あとチャンネル登録まだお済みでない方がおられましたら、今後もね、プラレールに関する動画とか、いろんな全面展望の動画なども出していきますので、それが見やすくなりますので、ぜひぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。はい。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。